はようございます。2日目になりました。今だいたい6時なんですけど、まだね、月が出てますね。めちゃくちゃ寒いんで、早速、火を起こしたいと思います。朝食はですね、まず、こいつですね。コーンポタージュ。はい、コーンポタです。いただきます。だいたいね、6時くらいからスタートして、今8時前なんですけど、もうほとんど起き火の状態に変わりましたね。で、起き火の状態でも結構炭が硬くて、こうやって持てちゃうんですよね。バラバラと崩れないんで。で、この起き火を使って、こういうソロストで何か調理とかっていうのもできます。ちょっと燃えにくいのが難点ですかね。それでもね、長持ちしてくれるんで、なかなかいい薪だと思います。
片付けも終わりまして、あとはもう帰るだけですね。忘れ物もないみたいなんで帰ります。